結局2者残塁です。前半が終わりまして8対2、グランドオール6点リードは変わりません。ゲームは後半に入ります。この回のトップバッターは歩美、初球に送ってストライク。第2球投げました、危ない球。第3球ボール。第4球を投げました、インコース低めいっぱい、ストライク。第5球投げた、打った、右中間へ持っていきましたが鈴木掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはピッチャー上村、ここでヒットが出れば先発全員安打達成です。投げた、見送ってストライク。第3球を投げた、3球目ストライク。第4球は打った、1、2塁間への当たり、1塁送球アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターはトップに帰って藤波。第9球サードチェンジャーボール。第2球投げた、危ない球。投球はこれから3球目、危ない球。第4球を投げた、外れました、フォアボールです。飯田ストレートのフォアボールを与えます。まずは一塁牽制、タッチはセーフ。もう一度一塁牽制球です。再び牽制球を送ります。飯田かなりランナーの動きを警戒しています。一塁牽制、タッチセーフ。第2球投げました、ストライク。胸元厳しい球、一塁へ一つ牽制球を送りました。第3球はストライク、追い込んでいます。さあ4球目、打った、痛烈な当たり、ヒット、一塁ランナー三塁へ向かう、打球が転がっている、グランドオール1点入りました、9対2。今日は安打を放っています、バッターの陽。第9球初球外れても、第2球投げました、ボール、アウトコース低め。第3球は見送ってストライク、投げました、ストレート空振り、少し迷ったか。第5球投げました、打ちました、三遊間のゴロ、田中掴んだ、アウト、スリーアウトチェンジ。6回の表が終わって9対2、グランドオールさらに1点を追加しています。6回の裏、これからカープの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは松山、今日はファールフライとライトライナー。第2球投げました、外、外れてボール。第3球を投げた、打ちました、ピッチャー返し、抜けた、松山ナイスバッティングです。バッターは6番野間、今日はレフトフライと三振、決まってストライク。まずは決めてきました。第2球投げた、内角低め見送ってストライク、これで追い込みました。第3球を投げた、ボール。投球これから4球目、ストレートはボール、外角高め。第5球投げた、流し打ち、どうだ、門間取りました。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。初球はストライク、まずは入れてきました。第2球投げた、ボール。第3球を投げました、ストライク、これはかすった形になりました。第4球を投げました、カーブはボール。さあ5球目打った、第6球を投げました、打ちました。次は7球目低め、空振り三振。バッターは8番相澤、今日はファーストゴロとレフトライナー。一塁牽制球を送ります、一塁タッチセーフ。
投げました。インコース低め空振り。第3球低めいっぱい見逃し三振。上村ナイスピッチング。中盤まで終了しまして9対2、グランドオール7点リードは変わりません。飯田降板、マウンド上はアドゥア、今日3番手としてマウンドに上がります。期待しましょう。注目の投球です。第1球投げました。変化球に送ってストライク。第2球もう投球はこれから3球目。アウトロー、外れてボール。次は4球目、投げた、打った、スタンドに入りました、ファール。さあ5球目、打った、これは強烈、いった、一直線、入った入った、ホームラン。ソロホームラン、ミレン今日これが2本目のホームラン。ストレートを完璧に捉えられました。チームメイトが迎えます。右のバッターボックスは5番門間、今日はツーランホームランを打っています。第1球投げた、打ちました、痛烈、左中間大きいぞ、伸びる、まだ伸びる、入った入った、ホームラン、ソロホームラン。門間これで2打席連続のホームラン。ヒットだったでしょうか、完璧に捉えられました。素晴らしい一発をベンチも祝福。バッターは6番川端、これが4度目のバッターボックス。第1球投げた、初球打ち引っ張った、ボールはライナーでない、鈴木掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは7番南。第9球ボール。第2球投げた、ムービングファーストはボール、外角低め。第3球を投げた、完全に外れた、ボール。第4球を投げました、4球目ストライク。第5球投げました、低め見送ってストライク。さあ6球目、結局フォアボール、フルカウントから結局フォアボールです。右バッターボックスは8番あゆみ、今日4度目のバッターボックス。第2球投げました、危ない球、一塁へ牽制球を送ります。投球は3球目、投げました、ストレートはストライク、タイミング合いません。さあ4球目、ムービングファーストはボール。第5球投げました、引っ張った、スタンドに入りました、ファウル。第6球を投げた、打ちました、鈴木落下点に入った、ライト掴みました。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。第1球投げた、インローギリギリいっぱい、ストライク。1球目ストライクから、第2球ストライク、さあ2ストライクと追い込んだ。投球は3球目、投げた、見逃し三振、アドゥア3球で仕留めてみせました。満員のマツダスタジアム、スタンドからジェット風船が勢いよく舞い上がりました。低め決まってストライク。次が4球目、投げた、流し打ち、ファール。第5球投げました、打ちました、キャッチャー落下点、ファウルグラウンド、キャッチしています。打順は1番に帰って田中。第9球投げました、危ない球。第2球投げました、外角高め空振り、タイミング合いません。第3球打った、川端ボールを掴んだ、一塁送球アウト、これで2アウト、ランナーありません。バッターは2番菊池。
第9球投げました。初球決まってストライク。まずは決めてきました。初球ストライクから投げました。空振り。これで追い込みました。追い込んで第3球を投げた。打った。流し打ち掴んで、これで3アウトになります。上村3人でピシャリと抑えています。7回の裏が終わりまして、11対2、カープラッキーセブンの攻撃はゼロで、アドゥは降板。左の高橋、今日4番手としてマウンドに上がります。今日は配球にも注目したいと思います。第9球、初球空振り。少し迷ったか。第2球ボール。第3球を投げた。流し打ち。どうだ。一塁送球。西川うまくさばいています。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番加藤。今日はここまで4打数2安打。内角低め、ストレートは外れてボール。第2球投げた。決まった。ストライク。第3球を投げた。見送ってストライク。ワンボールツーストライク。追い込んでいます。第4球を投げた。打ちました。左中間のフライ。左中間へのヒット。ボールが転がる。加藤いいバッティングを見せました。バッターは3番陽。第9球投げました。変化球はアウトローへ。ボール。第2球投げました。危ない球。第3球を投げました。流し打ち。スタンドに入りました。ファウル。第4球を投げました。空振り。第5球投げました。危ない球。次が6球目。投げた。内角高め。空振り三振。最後は145キロストレート。バッターは4番ミレイ。今日は3安打猛打賞。第9球投げた。低め際どいボール。第2球投げた。見送ってストライク。第3球を投げた。ストライク。追い込んでいます。第4球を投げた。打ちました。いい当たり。取ってこれで3アウトチェンジ。一塁ランナー加藤残塁に終わりました。8回の表が終わって11対2、グランドオール無得点で終了です。カープこの回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは3番丸。第9球投げました。初球空振り。投球これから2球目。打った。いい当たりだ。左中間へのフライですがセンター下がった。これはヒットになります。ボールは中継。丸いいバッティングを見せました。このチャンスはなんとかものにしたい。第9球投げました。ストライク。第2球投げました。完全に外れた。ボール。第3球を投げました。ボール。投球これから4球目。まっすぐ空振り。さあ5球目、アウトコース高め。空振り三振。高めの変化球でスイングアウトを取りました。チェンジアップはストライク。グランドオール。ここは引っ張りに警戒します。二塁へ牽制を送ります。タッチはセーフ。二塁はセーフ。打った。引っ張った。ミレイ取った。一塁へ送る。上村取ってアウト。グランドオール。なおもピンチが続きます。第9球投げました。チェンジアップに送ってストライク。第2球投げた。打った。投球は3球目。投げた。外れた。ボール。第4球はボール。第5球投げた。打った。ボールはライナーで右中間。取りました。これで3アウト。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ランナー三塁に残塁です。
8回の裏が終わりまして11対2、グランドール9点リードは変わりません。さあいよいよ最終回、トップバッターは門間。第9球ストライク、まずは入れてきました。第2球打ちました。鈴木余裕があります。掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。左対左の勝負になります。第9球投げた、初球に送ってストライク、まずは決めてきました。投球これから2球目、ストライク、これで追い込みました。第3球を投げた、外、空振り三振、高橋ナイスピッチング。右バッターボックスは南、これが5度目のバッターボックス。第9球投げました、初球はストライク。第2球投げました、スローカーブ、ボール、外へ。第3球を投げました、ボール。投球これから4球目、外角高め見送ってストライク。次は5球目、アウトコース低め、空振り三振。最後はスイングアウトの三振に倒れました。9回の表が終わって11対2、グランドール現在9点をリードしています。バッターは代打バティスタ。第9球投げました、カーブはボール。投球これから2球目、2球目空振り、タイミング合いません。第3球を投げました、見送ってボール。5球目打ちました、ショートは正面、一塁送球アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番相澤、これが4度目のバッターボックス。第9球高め際どいボール。第2球投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、スプリットはボール。第4球は打ちました、加藤、ボールを取る、セカンドから一塁送球アウト。ピンチヒッターは阿部、スタンドからは大きな声援が上がっています。第9球投げた、初球決まってストライク。第2球投げた、空振り。さあ次の1球が最後となるか。第3球を投げました、打った、これは平凡なレフトフライ、レフト取りました、試合終了。カープ大差で敗れました。さて本日のヒーローはミレン、本当に今日は大活躍でした。ご覧いただきました一戦は11対2、カープ残念ながら敗れました。勝利投手は上村、敗戦投手は野村。カープなんとも後味の悪いゲームでした。次のゲームでは奮起してくれることを期待しましょう。実況担当は堂前秀夫で、松田ズームズームスタジアム広島からお伝えしました。